売ろうと思ったら来月でも売れると、はい、いう感じで、ね、儲かってる店舗って本当来月でも売れるんで、そうですね、はい、現金ができるっていうね。フランチャイズチャンネルが応援しているフランチャイズ加盟説明会はこちら、詳しくは概要欄から。はい、今回は FCMA チャンネルということでね、石田さんと竹谷さんと、はい、前回ね、まあ、この MA バヤリというか、はい、まあ、これはまあ5年は続くだろうという、ね、はいはい、言いました、まあ、竹谷さんのお話だったんですけど、はい、僕はこのフランチャイズ業界における MA については、はい、まあ5年どころか、まあ、ずーっと伸びていくだろうと思ってる派なんですよ。あ、なるほど。これはおそらく5年どころじゃないです。ちょうど、あ、そういうことができるのかっていう風になってきたのも最近だし、確かに確かに、実際にはあるんですよ。実際にはあるんですけど、前も例を出したようにスタジオの下にあってる名工芸塾さんのトップ G のマクシスさんというのは創業オーナーが直営に10億で売ったわけですよ、はいはい、うん、これも立派な MA なんですよね。そうですね。で、ただこのマクシスさんが、箕輪さんが直営にそういう売却をした時に、そういう出口戦略があるんだっていうのをみんな結構 FC 界隈の人が言ったんだよね。うーん、その前もあったのよ、はいはい、トップの加盟店が直営に売るっていうのはなかったから、はい、それで目立ったんだけれども、ちょっとダメな加盟店を直営か直営が買い取っちゃうとか、うん、そういうのっていうのもちっちゃい MA だし、うんうんうん、だそれを一般的にしていけば、もうもっちゃくちゃ怒ると思うんだよね、はいはい、確かに。武田地区を最初やった時から予言の書っていうのとかで、うん、この時期になったらオーナー変、オーナーチェンジっていうのが起こると、うん、オーナー変わっていって、それは善であると、うん、本部にとっても売るオーナーにとっても買うオーナーにとっても、うん、ということを言ってきて、これはやっぱり結構エポックメイキングだったんですよ、うんうん、それってどこの FC で学んだっていうか、学んだっていうか、そういうことは起きてたのよ、ベンチャーリング時代に、うん、だってこの会社があって、もうこのエリアも金沢の会社が福井でやってるある FC を、うん、あんなタラタラやってんだったらうちが買いたいみたいな、うん、で成立したら買ってたんだよね。なるほど。じゃあそれをどんどんやっていこうっていう風になってなかったんだよね、うん、でも考えてみたらフランチャイズってのは一番 MA しやすいですよね、はい、まあ、実際とあの、ね、当事者だから、はい、けど、うん、その仕組みはできててオーナーが変わったってお客さんから見て何が変わるわけじゃないと、はい、ミスタードーナッツのオーナーが変わったって別に店員も変わらなきゃ何も変わらない、ね、でフランチャイズっていうのは理念というか、うん、そういうので集めてるじゃない、うん、だから武田塾で言えば自学自習で一冊を完璧にっていう、まあ、これを理念というかどうか分かんないけど、みんなそこに日々に入ってきてるから、オーナーも、うん、そこ変わってもあんまり社員たちもあれでにはならないんじゃない、うんうん、あともう一つ言えるのはね、 FC ってのはステージがあるから、一番最初はいいエリアを取っていくじゃない、はい、これやっぱ美味しいわけですよ。今回も、ね、寺尾さん、はい、ホワイトニングカフェとイヤシープの寺尾さんがあるけど、あれやっぱ柏だから大きいわけですよ、うんうん、でも最初に入ってるからいいエリアが取れてると、うん、ということはやっぱりフランチャイズに入る時のリスクっていう時に、いいところで入っておいてそこそこ行けば、まあ、売っちゃうこともできるんだっていう、うん、そういうことを考えて、全部がダメなフランチャイズダメよ、うん、いろんなところで問題になってるね、お宝屋さんとかあれだってうまくいってるところとうまくいってないところがあるわけよ、うんうん、だから全部が全部悪いわけじゃないんだよ。でもあれはさすがに営業の仕方がダメだから失敗しちゃった店舗を買う人はいない。別にそういう風な入れ方じゃなければ、極論上2つが上2割が儲かってます、あと8割は黒字じゃありませんっていう FC でも買う人はいるんだよ。上の2割と同じことがうちはできますよと、うんうんうん、だったら安いから買いますよ、うん、確かに確かに、っていうことは全然起こるんで、うんうん、だからそのむちゃくちゃ営業がおかしくてどんどん店を作ってる FC じゃなければ、はい、そこそこのオーナーチェンジをしてこう FC 全体を良くしていくってことはできると思うんだよ、うんうん、もっと言えば2回3回ってことだってあるからね、うんうんうん、1回で終わりじゃないんで、うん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 、石田さんの2校舎を買った会社が5年やってもう1回売ってもいいわけだよ、うん、あの言ってましたよね、あの面談の時に、うん、またしてもいいんですから、うん、またしてもいいわけでね、うんうんうん、武田塾がやりたい人がいっぱいいるから、はい、うん、まあ、予言する動画でね、まあ、半分は入れ替わってるし、今トップの人たちも入れ替わるよというふうに、うん、まあ、言ってたんで、はい、まあ、それはその通りにはなる、うん、っていうかそうなって、FC っていうのはこう大きくなっていくという、うんうんうん、マクドナルドの原田さんがやったようなああいうドラスティックな、うん、あれだってオーナーチェンジなわけですよ。確かに弱いオーナーを切って強いオーナーに店をこう
つけていくっていう、うん、あれはドラスティックなオーナーチェンジだ、うん、あれやっぱりウィンウィンじゃなかったって言ったんですよ。原田さんもね、ご自身でおっしゃってたからね、うん、店を取られちゃったお父さんの子供からでも手紙が来たっちゃった、うん、でもそれはもう自分しかできないと思って原田さんはやったっておっしゃってね、あんなドラスティックなじゃなくても自然とこうオーナーチェンジ、いいオーナーチェンジが起こっていくっていう形はフランチャイズはもう起こっていくと思うんだよね、うん、最初からやっぱりそういうつもりでいること、うん、売ろうと思ったら来月でも売れるという感じでね、儲かってる店舗って本当来月でも売れる、そうですね、はい、うん、現金ができるっていうね、普通の MA は5年ぐらいでちょっといろいろ止まってくるかもしれないけど、はい、FCMA はもうずっと伸び続けますよという予言です、そういうことで、なるほど、はいはい、FC チャンネルでは本部の学校というものを運営してます。これから FC 本部を作りたい人、今は FC 本部を伸ばしたい人ですね、たくさんの生徒と、ね、交流してますし、いつも竹村校長から講義やったり僕が話したり、いろんなゲスト豪華講師陣が教えてますんで、ぜひたくさんの人に参加してほしいと思います。はい、僕もかなりレベルの高い話してますんで